そして川野ヘッド柳に合わせていきました。なおも右に繋いでいきます。川野もう一度いけそうだ。グランダーできた。これはシュートのイメージだったか、それともこれですよね。そうですね、若狭選手のところに安井選手が行くとサラム選手が振る。裏取りに行きますがキーパー福井が出ました。少し前に長谷川レーザーセールがいます。今度右に展開ヘディングスラス。さあ太田まではキラリに一つ戻す、うん、高江レオ打ってきた。振り返す打ってきたか。速いクロスか。いや速いクロスだと思いますね。フロントで前出ましたから、はい、という前半になりました。最後の今クロスをご覧をいただいております。誰か一枚もうちょっとしたから太田周り入っていた。太田マイナス3入った。よく触った。チョンテセ来た。チョンテセ打つ。ラッサが出ました。チョンテセですですね。はい、中盤以降の失点が非常に両チーム多くなるのでここからのがちょっと見ものですね、はい、足元から流れていった奈良岡入ってくる。右アウトです。チャンス押し込め。2つセーブ。いや2回止めました。ナイスキーパー福井。ここから飛び出してこのアウトのパス、梅木のポジションが少し出ているようにも上からは見えたんですけれども、はい、深津ですね。深津が下がって山口が入ったんですね。真下です。右へ出した。奥山収めた。中いる。マイナス来た。チャンス。右足。太田のシュート。まあシステムを4バックに変えて、はい、サイドバックからのオーバーラップがあった奥山だったんですけどね。しのぐ山口。高え。速いボールで右へ。太田の前。中人数はいる。速いボールで来た。出てきた。杉山のボール、右サイドの杉山が今左にいます。ワンタッチのプレーが当初よりも増えましたよね。とか縦に入るボールが、うん、右足狙ってきた。そうですね、切り替えというよりは立ち位置であったり、はいはい、意識の問題でしょうか。折り返しシュート、ヘディング。平川のヘディング、最後左足狙っていきました。触ってますよね。触ってますね。触って弾き出して最後竹本でした。少し馬場が脇腹痛めましたけれども、そのままプレーをやっています。安井から長谷川アリアジャスル、ヒル、うん、安井中央だ。ヘッドすらして押し込んだ。中島、いや今は見事な崩しでした。見事でしたね。この12分の間にも2点入りましたね、はい。まあ、ここはあそこの位置で受けた長谷川ですけども、ヒールパスからここのスラッシュは見事でしたね。山口和真のフリック、はい。まあ、サイドでのコンビネーションですよね、まあ、この位置、あの高い位置に長谷川そして安井が絡んでくる。あ、山口ですね。山口と山口が右のハイサイドを取っていく。中島にボール通った。谷口がついている。少し遅らせて後ろを使います。山口和真狙ってきた。枠は捉えていました。これマテウスもナイスセーブですね。いや、よく触りましたね。触ってますもんね。触ってました。平戸の右足を使います。少し密集を作ってそこから散らばっていこうという感じだ。ディフェンスちょっとつきづらい状態になっていますね。ファエヘッドきた。太田修介、これが彼にとっての J 初の2桁ゴール。町田勝ち越し。来ることによって相手がつきづらくなる。そして密集を作ったこの大外から入ってきましたね、はい。誰にもマークつかれない状況でこの太田修介が入ってきましたから、それにしてもあの位置から素晴らしいヘディングですね。いや、これで彼にとって残り5試合にかけていきます。中田から中村、この位置から入れていきます。福井がそのまま抑えています。さあ、デュデュが絡んでいって前向きの矢印を作っているのは町田。さあ、太田です。太田仕掛けていく。シュートに来ました。まあ、ここまでの流れも非常に良かったですし、デュデュ選手が触って絡んでというところありましたけど、まあ、このシュートに対してもね、
間合いを取って ここは決めました。ペナルティーキックしっかりと決めて町田同点。まあ、自分の間合いでねこう独特なリズムからシュートを打ちましたけど、まあ、内転筋が強いので、ね、このギリギリまで判断変えられるところが強いですよね。はい、まあ、ほぼインサイドですけどこれだけの強い蹴れますからね、素晴らしいピッケですよね。はい、マイナスのボール入れてきました。ここから長谷川、しかしタッチング、ナイスキーパー田中雄大ですね。まあ、このこぼれ球に長谷川選手も、ね、いち早く反応しましたし、まあ、少しこう秋田の選手が反応遅れたんですけど、ここちょっと絡んでいってボールを落とす。お、さあ前縦に送ってドゥドゥ、ドゥドゥシュート来た、しかし止めていきます。ゴールキックの判定には、まあ、このね浮いたボールの処理はね非常に素晴らしかったですよね。先に触ることによって相手をねあえてこう外せることもできましたし、はい、その後もねワンタッチも素晴らしかったですけどね。